it good for me. Lately I was feeling like I need a purpose. But when you talk to me, give me the impression that I won't scratch your surface. And I could walk for days, searching for your praise. But is it even there to find? Is there a chance for me to learn your memories? Will I slowly lose my mind? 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 こんにちは、KTR です。今日はですね、奥多摩の方に来てまして、結構都内だと有名なキャンプ場なんですけれども、ちょっと朝来て、でがっつり泊まりで野外チューブ復活ということで撮りたいと思いまして、今日来ました。いや、ただね、遠山さんがですね、SD カード忘れまして、ちょっと SD カード一回取りに青梅まで行ってしまうっていうちょっとハプニングがあったりとか、今日ちょっといろいろあったんですけど、楽しんでご飯作っていきたいと思います。めっちゃいい。はい。あー、うまっ。しみる。うまいな。これから使いたい映像あるからできるバランスで使いたくないんだよ。マジか。買えなかったな、もう一緒にドローン用のやつと合わせて。番外編な。いや、ありがてえよ、めちゃくちゃいい人だマジで。おお、生きてるー。動いた。動いた。あ、いけた。
あ、いい感じになってきたね。ちょっと頭の方が濃いな。つなぐしかないんじゃない？やばい、俺の口が素人すぎて怖い。なんかちょっと網一回置いていい？でも身が崩れてきちゃった。そろそろいいかもね。あ、うまそう。さっきまで生きてた。焼かれてるね。これで片面の方でやったらもういいんじゃない？ごちそうさまです。これは参ったな。やばいじ叩くのは何なんですか？めで安定のめでるようなこういうやばくない？ペシペシめっちゃやばいよ。多分いいのが取れてると思う。あ、よさげじゃん。肉焼きますか。いいじゃん。うまそう。うまそうだね。いいじゃん、いいじゃん。うまそうだねこれ。本当はおかずそう、あー本当はこれ超美味しそうだ。本当はおかず添えたかったけどね。まあ男飯ってことで。あ、しかもこれ米の上乗せたいね。確かに美味しそうな味で。ここやばい。
どうぞどうぞ。やったうんうまいうまっ料理しようかな。これしよう。うまいねビール開けるこれ開けよう。開けようかここ開けようかあー、札幌まだ残ってるけど後で飲もう。人を殺すような刺し方。お、うまそうあ、いいこういうもんいいな。うん。あ、おいしい。やばい、うざばいやります。よしよしよし。こういううぜえうぜえうぜえ。使うやつを全部出す。うぜえうぜえうぜえ。